しまった。猫に。そういえばベルベット、猫アレルギーだったね。ヘプシャイザブザブヘプシャブゼー。最後のは何なのよ。遊ぶ余裕はあるのね。正常じゃなく冷えますね。くしくしゃみを制してやったぞ。我慢は体に毒ですよ、アイゼン。くしゃみ出た。この環境じゃそりゃ出るだろう。風邪ひかないようにな。